刃につかなくなってるね、ブレードに。開けてていいよ。オッケー、こういう状態ですね。はい。これ内臓だよ、内臓。内臓がこういう骨が全部こういうような形に残るんですよ、みんな。で、これをふるってやると、こういうものはタンパクじゃないんで、これが全部取れますから、非常に高タンパクのものが取れるんですよ。そうするとそのグレードが高くなりますから、非常に品質的にはいい。感じてないですね。